今までは矢をつがえてからつむじ整えてたと思いますけど、もう最初から整えておきます。だから目を離さずに矢をつがえられるっていうのがやり方になります。視覚に頼らない矢つがえの方法っていうのがあります。この状態で引くと弓を勝手にひねる力が加わるんですね。これがちょっと重要なコツでして、これがある力が、これはどう持つんですか？持ち方なんですけど、弓をひねる力を忘れないように離してみてください。今いいですね。今、ちょっと2センチぐらい右にそれましたけど、基本的には力がかかってました。2センチ単位で、この距離で2センチ単位なんですね。でもそうですよね。根元がちょっとでもずれたら、そうか。で、午後になってしまったので、ちょっと巻きでいきたいと思うんですけど、本当はこれを10回、20回繰り返しやっていただきたいんですけど、もう次に行っちゃいます。本当ですか？めちゃくちゃ早くないですか？めちゃくちゃまだ僕 5回も打ってないですけど次は腰につけた矢をさっとつがえるっていう、やっていただくと、おっすとんでもないペースでそうですちょっと大丈夫ですか？で帯にこうやって挟んでいただきたいです、挟んでここから先ほどの矢をつがえるという動作を腰から取り出してからやるっていう、ちょっとやってみます。で、今までは矢をつがえてからつむじ整えてたと思いますけど、もう最初から整えておきます。最初から整えて握りは一切動かさない。この状態で 1,2,3 回出してつがえます。で、その時にここをつまむんですね。親指と人差し指で矢尻をつまみます。つまんで、角度がついてるじゃないですか。角度がついてるってことはここにテンションがかかります。押すと、そうするとつまんでる指の人差し指側にテンションがかかるんですね、親指の方がテンションが少なくなります。この力を利用してスッとつるをこうやって越してあげると、これが結構難しいんですけどわかりますか？ここでつまんだものが、ちょっとこっちから見ますね。この動作、親指側をつるがこう滑ってるんです。それで引っ張れば矢がつがえられると。つまんでちょっとこうひねってるからってことですか？そうですね。でその時にこっちのはずというんですけど、こっち側になってたら引っかかんないじゃないですか。どうするかというと、適当にこっち側にひねりながら引っ張るんです。ひねりながら引っ張るとどこかで引っかかるだろうと。でじゃあ確認しずにもうこうやってやってひねりながらやったら引っかかる。だから敵から目を離さずに矢をつがえられるっていうのがやり方になります。ただやり方だけ知っておいていただきたいな。多分いきなりさすがに難しいと思う。本番ではあらかじめこの状態から前に乗っていただいてこう引くってやっていただける、体験だけ、でその時にこの丸ポチ、これ玉というんですけど、この下で今までこう取り掛けして上に上げていったじゃないですか、あの動作の意味が出てきます。見てないので、いきなりこの下にカチャッとはめられないんです。だから適当にちょっと下目でかけておきます、で取り掛け作って上に上げると毎回同じ位置に矢が収まると。これが数ミリでもずれると遠距離ではもう数十センチ何メーターの誤差になってしまいますので、こういう工夫が目を視覚に頼らない矢つがえの方法っていうのがあります。っていうのをちょっと体験でちょっと帯にこれを挟んでいただきたいんですけど、こういう状態です。でまずはもう手の内はもう整えて角度もつけていきます。昔の練習とか資料だと、馬上球の場合は両方に手袋をつけてたんです、で左手に、くすねという松ヤニ、松ヤニを油で煮たものをつけておくと、これが手の内1回作ったらずれなくなるんです、で馬上でやりやすい。でそれが手ぐすねを引くの語源なんじゃないかという説もあるぐらいです。だから、一度手の内作った
ったら滑らせないっていうのが、速射とか実践の、かなり重要な部分だと思います。はい、でそこで矢を、すいません、これ作るのに時間かかる。慣れてくるとさっと作る、はできたらこれを3回123回やるとちょうど向きます、でここにつがえてスルスルスルってこうつまんで、あ、そうでちょっと適当にひねりながら若干下の方につがえる。でかかったなと思ったら上にスもうちょいライドさせてであとは取りかけ、この状態からこうする。でその状態に、こっち側にひねっておけばこう、自然となる。この状態ひねっといたらポッと、そうだからこっち側にひねるんです。でひねったらあとはもういるだけ。これでこの形で耳あたりまで引いていただいて、そうです。でしっかりと左力を込めると、今完璧ですね。今いいですね。その繰り返しをちょっと、練習していただきたい。なんか叩いちゃった。でつけてつまんで入れてひねりながら引っ張って上げる。下じゃないかった。ちょっと大げさに下目にやった方が失敗が少ないですね。意外にもここまでこれでひねってでここでちょっと引っ張っていいですか。そういいですね。ほぼ真ん中です。やっぱり離す時に弓の力に頼らずに、もう自分の力で矢を飛ばすっていう意識があった方がいいです。そこから左手でグッと、いいですね。そんな感じです。で次は次もうこれを大体朝一から12時までやる内容をグッとやる。まだ3本しかいってない。やっぱり馬にまたがった、こういう姿勢でそれやっていただきたいなと。こういう屈伸運動もしながらですね。をしながら今のやつ。しながら今のやつ。ハイペース。で馬にまたがってるようなで膝をちょっと落として、そうです。その状態で牙立ち。空手の牙立ち。であとは馬の首がこうありますんで、ここはある前提でちょっとやっていただきます。そうするとそもそもこれをこれはこっちに引っ張った方がいいです。こっちに引っ張った方がいい。ここに馬がいるので、こっちに引っ張っちゃうと馬に刺しちゃうんですよ。そう、こう引っ張って乗っけてつまんで下の方に入れて回す。で上に上げて、でここに馬がいると思うんです。そうか。ここになるほど。でそこから上げてで上げながら引っ張ると、もうちょっと引っ張った方がいいですね。いいですね。それちょっと練習してでこう上げてこないと馬に当たっちゃうってことですよね。これ弓ってどう？でもこんなもんなんで、これってこう普通にまっすぐで。こうか。引っかかなかった。引っかかなかった。なんでこれが正式なやり方なんですけど、ちょっとチートテクニックをお教えします。チートテクニックはですね、親指をここからつるにかけないやり方ですね。これで引っ掛けるじゃないですか。引っ掛けたらその形のまま
中指と薬指でこうやって補助します、このまま引っ張るという、これが一番簡単なやり方。これで、そうです。でパッと離すと、離してしっかり決めてください。そうです。それが一番簡単。ただ本当は顔から離れる方向に行くんですね、お指にかけるとこうやって、こっちにかけてしまうとこっち顔に近づく方に行くので精度としては不利になるんですよ、だから正式なやり方ではないんですけど、結構それでやってる方もいて、で多分緊急時にはこれでやってたと思います、実践でも。だからちょっと今日のところはこれをちょっと練習していただこうかな、時間もないので。しっかり指はひねる力を加えて、いいですね。そんな感じです。結局ちゃんと屈伸運動してなかったです。おお、危ねえ。ちょっと気をつけてください。すいません。次はちょっと強い意味でやっていただこうかなと。ちょっとなんか変に力んで手がつりそうになります。手の内っていうのがちゃんとできていれば、ほとんど握力がいらないはず。そうなんですよね。多分この指をこうしようっていうところで引いてなくてつりそうっていう、もう引いてない時にもうこの短時間でやるのはちょっとあれですね。でこの指の場合これ6キロなんですけど、これ13キロの2倍以上あるんですよ。だからひねる力は体感では5倍ぐらいだと思ってください。そうなんです。すごいひねらないと飛ばないと。重い。やっぱ全然違いますね。これが本来。なんかさっきのわかんないビヨンビヨンって感じだったのに、すっごいなんか硬い。絶対平均的な弓道家が使ってる強さになります。あらしい。その時につがえ方が、手がこっち側に行かない方がいいですね。ただこうする。でスルスルスルとつがえて、ここでもっとしてからスルスルスルでつまんで下の方でくると。下の方だ。下の方で引っ掛けたらスルスルっと上にスライドさせて補助する。中指と薬指、小指は抱えないです。それで引っ張る。上からそうですね。威力が全然違うと思いますけど。威力全然違うね。左手でグッと、いいですね。威力が全然違うと思いますけど。威力全然違うね。3回取ってスライドさせて引っ掛けて、下になってなかった。下からでこの指をかけて、でこの指をかけて、あとは上から取ると。で離れるときが一番重要ですね。いいですね。ちゃんとひねられてました。やっぱその離れるときにどういう力をグッとかけるかっていうので矢の勢いが全然違うので、それを昔は競うために鉄板とか兜とかそういうものを打ち抜いて、その技術、つのみの働きっていうんですけど、それを昔は稽古していたみたいです。だから同じ強さの意味でも技術によって全然矢の勢いが違って、それはまた後ほど。はい。下からスライドさせてかけて、いいじゃないですか。なんとなくこのこうひねる感はなんとなく分かってきて、ちょっともうすーちゃんに早速乗っていきましょうか。次はもう弓はなんとなくできるようにとりあえず今20回打ったんでしょうか。20回ぐらいで多分大丈夫だと思います。本当ですか。
まずもし弓をじっくりやりたい方は弓だけに来ていただくっていうことをしていただくとより楽しめると思います。わかりました。またよかったら安藤先生の技術もちょっと見させていただける機会があると思います。だからそれこそX とかで見たなんか弓が曲がる曲がるというかなんかいやこう曲がるやつ、あれもいろいろな原理を知ってればなんかこれが一番で、これ矢がなくなったら、係の人が届けてくれるんですよ。で今回は僕が苦手だった接近戦を克服し、最終的には接近戦が得意ですと言えるようになったベースの技術でもある、相手が前に圧をかけてきたことで起こる接近戦でも強いパンチを打つ方法をお届けしたいと思います。これも最悪にここまで近づいても、あとは棒の使い方は一緒なんで。